はい、皆さんこんにちは、アポロンです。今回もミニ四駆やっていきます。さあ今回はね、再びガシャが更新されたということで、ガシャとなんか新しいねイベントも始まったんで、それもやっていこうかな。でその前に、今回のねこの超速グランプリ、結果こんな感じでした。途中1位とかも取れたんですけど、前半の方にねもうリタイアだらけで、もうぶっ飛んでいきまくってね、まともに走れなかったということで、もう後半戦は完全に置きに行ってましたね。だから自分のベストタイムがね、何万位だったっけ、17万位ぐらいだったんですよね。いや でもね僕結構これちゃんとやってるつもりなのに、まだ上に17万人いるのかと思って、はい、かなりねなんかプレイしてる人数多いなと思いました、本当に。全然ちゃんとやってたんだけどなって感じで、ちょっとセッティング見せてたかな。はい、じゃあちょっとガシャやっていきましょう。で今回出たのはこれかな、ヴァンガードソニックとビクトリーマグナムと、あと351の超速ギアって感じで、コーナー速度アップとスピードアップで、超速ギアもスピードアップかな。やっぱりストレートでは無類の強さを誇る、ぶっちゃけそんなストレートで速くてもコースアウトしますからね今、スピードだけじゃダメになってるからどうなんだろう。でヴァンガードソニックってなんか初めて聞いたかな。これハリケーンソニックじゃなかった、もう一回あんのかな、進化するのかな。あとここら辺も当たるんだ、レストンスポンジかな、はい、リアとフロント、ここら辺ね狙っていきたいなと思います。超速ギア欲しいけど、コーナー速度アップのソニックも欲しいかな。ビクトリーマグナムはちょっとシャイニングスコーピオンと違いあんのかなって感じで、何割何パーセント、あ 1.6 か、今回低いな。いろいろちょっとピックアップが5つあるんで、いつもよりは低め、いつもだったら 2% ぐらいあるからな。はい、じゃあやっていきますか。ちょっとスターコインも少なくなってきたな、20連かな。ここでいいの来たら10連で止めるわ。こっちか、いや星4一つも来ないことあるかな、せめて一つ来てほしいんだけど。まあね、これはね、あー来ないっぽいね。これおった、よし、ナイス、安心安心。もうこれ来なかったらうわーって言わないといけないから圧倒的勝利。どう、おー、ホーネット来る、あー違うな、ホックスなんか似てるけど、おお、なんかボディ多いな、ボディ来るんじゃない、これ、ギアが来るんじゃないどっちどっち、あ、マジマジ、いやでもストレート早い、いや嬉しいけど嬉しいけどさ、ぶっ飛んでいくからな、早くても、マジで。もう一個来るかな、あと3つぐらい、あもうないかな、さすがにないっぽいな、あーないな。はい、ということで、これ早いのかな、ちょっと見てみよう。セッティングで今使ってるのがこれね、スーパーカウンターギア、これも強いんだけど、うわ、スピード全振りだなこれ。あー、このスキルで見て分かるんだけど、このギアバランスってところがスピード寄りになって、これ相当速いよ多分。だからこのギア比が低いから、最高速度上るけど、上り坂ではパワー不足になるって感じかな。パワーはないけどスピードは出ると。はい、じゃあ使っていくか、進化する。まだ進化パーツはないよな、改造する、パワーロス、これどれがいいんだろうな。とりあえず装備して、今こんな感じのね僕の装備なんで、走っていこうかな。はい、でこれね、最近っていうか今一番新しいやつ、イベントワールド、レッツとゴーの涙のラストバトルってあるの、あストレートとコーナーなんだ、やっていくか。さすがにレベル1で負けることないと思うんだけど、オラクチェッカー、ソニックセーバー、マグナムセーバー、おお、どこら辺が涙なのこれ、よし、
え、どうなのこれ、ぶっ飛んでいくかな。怖いんだよ最近もう、コースアウトばっかりだから。あ、楽勝っぽいな。一周遅れするんじゃんこれ。ぶっ飛んだ。いや跳ね飛ばしたでしょ今、かわいそうに列の方が。まあここは楽勝ですね。10秒以上差つけて、なんだこいつ。あ、大亀博士だ。どうだ勝てるか。なんだ J、 あ J ここで出てくるんだ、全然知らねえ。レベル1クリア。うわ、スターコインじゃないね、レベル1。スターコイン起こってよ、スターコインがないよ。うん、あ、なんかイベントね。大神金、大神を倒すのかな。でもこれラストバトルだから、なんかあれかな、原作の最終回なのかな。マジでマジで作るの大変だったんじゃないこれ。こんなの作れんの、マグマの。作った人偉くないこれ。いや、ハゲ偉いよこれ、ぶっちゃけ。命がけでしょあのコース。これね、火山研究所。そんなとこに研究所作ってんの、バカじゃないの。作る、普通火山に噴火したら終わりでしょ。大神ってバカだったんだ。研究生いっぱいいるけど。よし、オージャスト、雑魚だろどうせ。うわ、結構なんかトリッキーなコースだなこれ。あんまり多分得意じゃないと思う、上り坂多いし。楽勝かな。あ、5周もあるんだ。全部あれだ、研究生だ。よし、あのジャンプが怖いんですよね。ジャンプでぐっ飛んでいくから。どうなってんの、上から見るか。おお、ハジリ遅いな、研究生遅いな。これ飛ばしていいだろ。うわ、1分もかかってる、すげえロングコースだな。ねえ、このタイムの差ね、タイムの差。ハゲの研究生ダメだろこれ。うん、あ、マジで遅くない、素人集めてんじゃないこれ。ハゲ残ってんな。まあまあ、いや、スターコインじゃないんだよな。最近結構配ってたから、ちょっとし絞ってんな、スターコイン。無課金税は辛いよ。あ、J だ、J。こいつ強いの。さあ、あ、J が加わって、さっきのソニックとマグナムに。うん。見てなかった、今まで。あなたの研究生1分ぐらいで負けてました、1分差ぐらいで。見てないのかな、見たいテレビでもあったのかな。同じコースか、絶対勝てるでしょ。もう遅いよ君たち、絶対勝てないでしょ。飛ばして周回遅れくやってる。さっきより遅くない、研究生の方が早くないこれ。うん、誰のこと、周回、あのリタイアした人、周回遅れで。うん、どういうこと、どういうこと、え？リタイアしてたよな、誰のこと言ってんだろう。こっちのことかな、私のことですかね。お、ちょっと気になるわこのストーリー。うん、まだ諦めてないのか土屋博士。確かにな。あんだけボコボコにされて、あと3つ4つステージあるよ。どういうこと、この人リタイアしてましたよ。うん、意味が分からないんだけど。あ、また来た、まあ、周回遅れリタイアしただろうね。また同じコースじゃないこれ、また同じコースだったらびっくりするんだけど。あ、さっきと同じだな。何が起こってんの、あいつのこと、 J のこと、これ1分ぐらいで負けてんじゃないの、うん、ちょっと見ておくか、あいつ絶対遅れてるよな。絶対無理でしょあいつ勝つの、どこが早いの、飛んでいくのかな。あ、そろそろあれだよ、追いつくよ。
追いつくよ、ぶっ飛んだよ。じゃあどうなの、ゴールしたけど誰の話してんだろうね、周回遅れってなってる。誰がそんなすごい、ふふふ、なんでこんなドヤ顔なの、どういうこと、いや意味がわからない。この人一番遅いよ。うん、な何がしたいのこれ。ボロ負けしといてこれ言ってんの、恥ずかしい大人だな。大変なんだろうなこの演技すんのも。おお、あと3つなんかあるんだろう。うん、最速度一番遅いんじゃない君。はいはい、いやお前が寝言だろうがお前が寝言だよこれ。まあ確執があったんだろうな、土屋博士と。ショック受けてんだろうな、リタイアだもんだって。 J ね、また同じコース、また同じコース同じメンバーで同じコースを何回負けたら気が済むんだよこいつら。速くなってんのかな、ちょっと見てみよう。絶対無理でしょ今回も絶対、ま、無理でしょ、負けでしょこれ。あーちょっと速くなってる、1分46秒記録してきた、10秒ぐらい速くなったんじゃない。うん、こいつは全然ダメだな、まあ、よくわからないけど何が起こってるか。そしてあ、物語はこれ、うわーマグマの中に、どういうこと、どういうこと、マグマに落ちたんじゃないの、大丈夫だったの、もうすぐ完成ですここで作ってんのこれ。はいはい、どういうこと、うん、全機能停止、マグナムどうした、どうした、ドカーン、なんか落雷で電力復活したんだ。あ、完成した、うん、負けたの、あ、マシン溶けたんだ。じゃあ主人公と一騎打ちになるのかな。あ、あと変わったな、コースが B になってんだ。さあ、まあ、全く、あ、ここでバンガードソニックとビクトリーマグナムになったの、そういうストーリーか、進化したってこと。どんなコースだ、あ、さっきと違うな、うわ入り組んでる、うわーと、大丈夫かどれぐらい差ついてんの、あれなんか 2レーンと3レーンが土屋博士なんだけど、どうした列とかどうしたの、また J が最下位なんだけど、おお、これ一生くらいあるんじゃない、この走りなんだよ、ここが怖い。ナイスナイス。え？あいつらどこに？あいつらどこだ？あ、一生くらい無理か。あ、微妙だな。いけそうで、いけるかも一生くらい。ぶっ飛んでいった。ナイス。基本あれだからな、周回遅れリタイアだからな、うん、なんだそのマシンは、あれかな、レッツとゴーの話かな、まだあんのこいつ、あ、来る、涙のラストバトル来る、うん、 V マグナムと V ソニックだ。あ、ここでようやくスターコインもらえるんだ、厳しいよな。あ、また同じだ、絶対無理でしょあいつ、飛ばすか、まあレベルが上がったら早いんだろうけど
この差ですからね、もう飛ばした方がいい。ああ、周回遅れは免れたんだ。50秒ぐらい差があるけど、あ、抜いた。どうした、負けたんだ。あ、そうそう、これも結構負けてたけどね、私のマシンに。あ、これでガチャ引けってことか。いや、引かないよもんそんな早くないでしょ、逆効果だよ。あ、マップクリアということみたいですね。どこら辺が涙のラストバトルだったんだろう涙なかったけどな。はい、ということでね、多分ね、このバンガードソニックとビクトリーマグナムの、ストーリーだったと思うんですけど、あのストーリーじゃ全く惜しくないな。だって遅いもんぶっちゃけめちゃめちゃ勝ったし、で超速ギアも速かったのかな。あんまりスピードが生きるコースでもなさそうだったんだけど、はい、まあね、楽勝できたということで。で、まあガチャの引きも良かったですね。このね、ピックアップが一つ来るだけでも全然いいと思うんで、個人的には大満足でしたね。まあ、でも超速ギア使えるところはまだ今後って感じなのかな。はい、そんな感じで、今回の動画はね、これで終了したいなと思います。ご視聴ありがとうございました。今回の動画面白いと思った方は高評価とチャンネル登録、あと動画説明欄にある Twitter のフォローなど全ては気に下がってますので、よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。アポロンでした。